皆さんこんにちは。こんにちは。今回は宮里美香プロ登場いただきました。スペシャルレッスンということで、ゆこちゃん、あきちゃんに宮里プロの生レッスンを受けていただきたいと思います。すごい、回るように乗せていく。超むず。そうでもうまい。うまい。上半身は一切動かさない。全部すごい。そういいね。いい感じ。あーきついきつい。あ、いい感じ。いい。まあ、はいはいはい、めっちゃ下半身使う意外と。憧れは、憧れドローボールなんですけど、全然ドローじゃないんですよ私。ほうほうほう。まっすぐ。そもそもドローボールというより、はい、もう完全に私もう右に行っちゃうんですよ。スライス回転、はいはい、スライス。なんかせめてまっすぐ飛ばしたいなっていう、うんうん、本当に問題しかないんですけど。フェイスがスクエアっていうのがみんな分かってない部分があると思うので。なるほど。いつもこうですね。 それで全然いい。だからここでしっかりとここまでまっすぐ引く。さっき言ったけど、そう、あ、ちょっと開いちゃうんですよ。これだと最初はい、ここからまっすぐ引く。そう、これ開いてます。大丈夫、大丈夫、まだ大丈夫。そう、もうそこで十分。十分。スープリが。そうそう。打ちますか。フェースじゃなくていいと思うんですけど。なんだこれ。いやだからこういうので皆さん打つんで、普通にやったら左行っちゃうから開くじゃないですか体。そう、スピン量5000とかっていうの。逆にペラって当てたら。そう。打ってみたら。これどうやって打つの。そうなんですよ。こう見ると本当だ。めっちゃ左向いてる。左向いてる。面白い。スクエアの方がいいんですか。スクエアの方が構えやすいと思う。なるほど。うん。
だからか私右こうなるとどうしても何だろう、こう構えるのかな、どうなんだろう。てか私ずっと右行っちゃってたんで、はい、若干左向いてアドレスしてたんですよ。あと昔はちょっとかぶせ気味ぐらい、でもこれだとかぶせ気味にしなくてもかぶせ気味に見えるから、最初から、まあ、安心して見てるっていうのが最初だったんですよ。なるほど。ただ次のステップに移るのにはもうこれはいらないってことですよね、うん、そういう要素は。そう、なるほど。ちゃんとクラブとかなんか選択とかしたことないですよね、うん、それがもう必要なレベルかもしれない。こっちで打ってみてください。振りがいいよね、ちょっと飛んだ、うん、あ、本当だ。めっちゃわがままなんですけど、カレークリーンで一発を、まさか、今やばい、宝物になりそう。めっちゃ綺麗、全然早い、全然全然なんか全然違う。音聞こえちょっと怖いので軽く打ちますね。はい、全然音違う、全然音違う。普通絶対やってくれないですか、やっぱ こうなっちゃうんですよ。え、なんで210円すごい。5割ぐらい、はいはい、5割ですね。でも全然スピード違いますよね、やっぱり柔らかいんでしょ、人が、うん、ここが多分ついてこない、はい、シナリオ使わないと、はいはいはい、もう本当にゆるーく打った感じです。でもこれ逆に難しいね。そう、難しいです。強めに握ってみる、早速強め実践、はい、違う逆に、じゃあ普通に言ったら左行っちゃうってことですか。うん、浮きやすい。いい音。あ、右行った。めっちゃ遠くじゃん、ね、右行った、ね、なんでだから機械は嘘じゃないですよ。ゆっこちゃんすごい。今ゆっこちゃんはフェースの角度を見て明らかに右に出します。あ、確かに。コントロールしてますよね、めちゃめちゃ。当たりがミート率が上がってます ね、ミート率が。やっぱこれでこうなると思いますね。これが正解です。はいはい、振りはすごい。本当ですか。じゃあミート率、ヘッドスピードもすごい。もうこれで打てればすごいです。確かに。はい、37.4。あ、でも気持ちは見えた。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 高いような気がするんですか。でも当てるのここじゃないですか。うんうん、思い切り当てる。これでどうですか。側面です。ここ、この、当てる。なんとかバックスで。ここに打つんだよ、ここに。ここ。まっすぐ、はい。投げちゃった。ちなみにちょっとクラブ変えてこっちやったんですか。あ、はい。極端に言ったらスクエアっていうのをちゃんと自分の中で分かっとかないといけない。で、そこからまっすぐ引く。これが開きすぎてもダメだし。だからここの30センチってしっかり持っとかないとブレちゃうんで。確かに本当ですね。うん、そう。よし。うん。いい。よし。
なお願いを申し上げたいんですけど、はいはい、素振りだけプロのドライバーを飽きちゃうんです。え、素振りだけ、はい、素振りだけ、はい、なかなかプロのドライバーは触らないですよね、まっすぐのは重い、はい、重い、この段階で重いですか。いや、気持ちが気持ちが重い、さっき言うこといろいろ重いって言った気持ちが重い。あ、でもまっすぐ、まっすぐ、いや、本当にまっすぐ、うん、おお、なんか音が違う、振りの音が違う、シュッって言ってる、すごいね、おお、めちゃくちゃスピードだね、ここがチームだ、すごい、なんか構えた時にこのシャフトとまっすぐなんですよ、すっごい綺麗にストレートだと思う、ここ入ったんですね、ここの、この線ですね、はい、うん、次のクラブ探しの参考に もうさ、探しって言っちゃってますよ。じゃあ旅に出一緒に同行するすごいこと言う私の飛距離アップにすごい、それ面白いかも、私もゴルチョップ行きたい、あ、本当ですか、すごい、マジですか、行きたい、一緒に行きたい、一緒に行きたい、はい、はい、お疲れ様でした、レース終わりました、ありがとうございました。問題のドライバーがこれで捕まってまっすぐ行けば、はい、なんとかスコアは少し縮まる気がします、はい、はいはい、あとは飛距離そうですね、飛距離本当にクラブ選びって大事だと思うの で自分でこういう風にストレートのやつとか、うんうん、あのスライスっていうか開いてるやつとか、うんうん、被ってるやつとかあると思うので、うんうん、まあ、そういうのも分かったことはすごく大事だと思います、今日、うん、いや、初めての感覚でした、うん、スクエアって、スクエア聞いたことありましたよね。そう、聞いたことはあったんですけど、はいはいはい、今度からスクエアって言います。ありがとうございました。ありがとうございました。腹筋を丸めるの、腹筋丸めるの。全然上がってこない。そうそうそう。あ、そうそうそう。そこがいい。降りる手前がいい。そうそこ。めっちゃきつい。何回か当てなんですけど、50回とか増えてくると本当に手じゃなくてお腹が全く動かない、きつい、あ、プロできるじゃないですか、すごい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 、あ、そういうことですよ、そういうことです、そういうことプロです、やばいやばいやばい、おお、すごいすごい、あ、すごい、力あるの、いや、すごいすごい、ここで最後でこう丸めるといいんですよ、そう、丸めるといい、あ、すごい、多分ね、打てなくなってきて、ゆこちゃんどうですか、今日のレッスンは、いや、最初からその股関節の動きからなんか、やっぱこう勘違いして動かしてたなっていうのがやっぱりあって、もともとちょっと私、多分リンゴルフの視聴者の方も多分分かると思うんですけど、今日私スウェーしやすいんですよ、結構コメントでも、ゆこちゃんやっぱちょっとスウェーしてるとかやっぱあったんで、してないしとか思ってたんですけど、分かんないですね、やっぱりそう、やっぱりちょっと動き的にちょっと横に行きやすいんだなっていうのが、今日あの教わったストレッチですごく感じました、そう、やっぱ動きづらい、それはボールを打つ前にやっとくとやっぱりまた全然違いますね、柔らかくなると思います、いや、まあ、ぜひ、まあ、皆さんぜひやってもらうと、はい、いいと思います、あきちゃんどうですか、いや、私もあのストレッチのおかげで、しかもかつ重心移動のイメージがついてなかったんですけど、ちゃんとこう後ろに引いた時ちょっと右にかけて、で左も乗せながら左にちゃんと重心移動しないと力が入らないんだなっていうのが分かったし、あとあの本当バックスイングの最初の始動30センチはまっすぐ引く、うん、これだけで随分安定したので、なるほど、今日は確かに安定しました、なんか悩み全然なんか最初からなかったあったんですよ、悩みあったんですけど、あったけど、もうその前で終わった、なんかあのストレッチしてたら、はい、なんかすごいね、すごい、本当にすごい、楽しいですね、やったー、ね、ありがとうございます、ありがとうございます、観点が違うんですよね、でもどうですか、今回女性お二人をこうそうですね、やっぱり改めてやっぱストレッチは大事だなっていうふうには思いましたし、そういう動きをすることによって、まあ、2人ともやっぱり動きが分かってるので、あのスムーズにスイングをしてましたし、そういった意味ではあの視聴者の人もすごく分かりやすかったんじゃないかなっていうふうには思います、
プロの人がこう我々こうついて20分後ぐらいにスタートとかよくあるじゃないですか。あるある。プロの人ってこう始まる3時間とか2時間とか時間をかけてゴルフ場に来るんで、結局これのためなんだなと。そうです、やっぱ最高のパフォーマンスを発揮しないといけないので、はい、皆さんにね、いいものを見せるためにしっかりやってます。素晴らしい。ありがとうございます。3時間前に行ってた、その準備はできないけど、それで1時間前で、マックスどれぐらい30分前で、はい、でも私結構ご飯食べて練習したい派なので、はい、できれば1時間以上前に行きたい派です。はい、基本はちょっと練習したいんで、はいはい、最高のパフォーマンス。お、最高のパフォーマンス。いいですね。確かに。前日早めに寝て、朝ちゃんと早く来て、はい、ストレッチして、うん、練習して、で最高のパフォーマンス。ご視聴ありがとうございました。ということで、あの、はい、リンゴルフファミリーの宮里プロに最後の締めをお願いしたいと思います。はい、はい、皆さんチャンネル登録と高評価、コメントよろしくお願いします。よろしくお願いします。